パセル。どこ行ったあいつ。どこ行った。ダイヤチャター。ギルフラジュニア。送った。一瞬食ったぞ。あ、これがいいんだ。あいつ食った今。ちょっと引き波に立てるぐらいで巻いてみよう。よっしゃ、かかった。たまった。やっと乗ったし。ちっちゃ。よいしょ。いいね。キャラメル 3.5。ちっちゃすぎるわけどありがとう。坊主じゃなくなったよ。ありがとう。ご覧になったんか。まあ、さっきと一緒ぐらいか。よいしょ。いや、ちっちゃなさっきよ。若干一緒ぐらいか。よいしょ。はい。ありがとう。いやいや。じゃあ早い方が半分いいんちゃう。よく食ったな。よく食ったな、マジでこれ。よく食ったな。よいしょ。ありがとう。真面目やから釣れたんかな。どうなんや。たまたまかもしれんし、次昼間
キャラメルでちょっとやってみようかな。1本で。